依頼料を聞いたんだぞ。なんだこれは。その男なら多分引き受ける。彼に頼め。ボスはあんたを見込んだんだぞ。だったら見込み違いだ。うちのボスの特徴は2つ。判断に間違いはない。誰にもノーとは言わせない。何事にも初めてはある。だが今回じゃない。やめといた方がいいぞ。俺に指図できる立場だと本気で思っているのか。10秒やるから考え直せ。5秒やるからこの汚い手をどけろ。